はい、こんにちは。今回は若狭湾の入り口の越前にやってきました。こちらのエリアは今話題になっていて、イカメタルゲームが非常に盛り上がっているエリアです。今回はこちらでイカメタルを攻略していきたいと思います。はい、ポイントの方到着しました。越前沖ですね。水深が38メートルで、今はアンカリングでやってます。で、潮がそんなに流れてないんで、モリスっては15号を使っていきます。で、ドロッパーの方はアッパーの95ですね。カラーはちょっと暗色系とアピール系でちょっと組み合わせて探っていきます。まずはね、ボトム付近を中心に探っていきます。明るい時間はボトムまで落として、ボトムから5メーター以内をちょっと探っておきます。多分イカの回遊があれば取ってくると思うんですけども、まあ本番はね、電気ついてからなんで、ゆっくりとちょっとこの辺は今は探り探りで狙っていきます。多分通り過ぎたイカなん、通り過ぎるだけのイカなんで、特にカラーとかは変えずとも多分乗るとは思います。はい、少しポイントをずらして、まあ、水深同じなんですけれども、でライトの方も点灯しましたんで、またこちらで狙っていきます。水深は同じ38メートルでアンカリングのスタイルです。で、潮もそんなに流れてないので同じ15号で、カラーもさっきとそのまま同じでとりあえず続けていきます。まずは底付近を狙って、まあ、ライト効き始める30分後ぐらいからはちょっと広めに棚を探っていくようにしていきます。最初はまだ明かりついてすぐの時はボトムからだいたい5メーター以内ですね。水深が明るいんで、水深が浅いんで、おそらくライトも結構深いところまで引くはずなので、最初は深みから狙っていきます。ボトムついたらとりあえず1メーター上げて、ここからだいたい5メーターぐらいまで、38メーターでついたので33メーターぐらいまで一回探っていきます。とりあえず狙うレンジが狭いんで、まあ、誘い上げ誘い下げ、まあ、シェイクを組み合わせながら探っていきます。今時間がね7時半です。で、船長が言うにはだいたい8時が定刻ってことなんで、だいたい8時ぐらいから少しね広めに棚は探るようにしていきます。とりあえず今は下から、まあ、少し電気もついてるんで、まあ、10メーター前後までを、まあ、ちょっとテンポよく探って落としてをちょっと繰り返しながら、まあ、イカが入ってくるのを待っているような状況です。まあ、8時になるのまではちょっとね楽しみですね。8時になってからどう攻略していくかっていうのを考えていきます。とりあえず今の状況では特に潮が2枚潮とかでもなくて、上潮から底潮まで綺麗に同じな流速で流れている感じなんで、釣りにくさとかはありません。で、これ2枚潮とかだとそういった潮の境目とかに結構ベイトとかプランクトンが溜まりやすいんですけど、今日は多分そういう状況ではないと思うんで、多分イカが多分全体的に広くいるんじゃないかなとは思います。とりあえず、まあ、8時以降ですね、どうなるか、探ってみましょう。はい、来ましたね。そう、はい、一応マイカー1杯目が釣れました。こんな感じですね。まずは越前第1号です。オモリスっていうのは赤、ピンクボディの赤潮ですね。
少し落とす。こう重いけど、なんだろう。お、スルメ、スルメダブルかな。お、スルメダブルでした。こんな感じのダブルスルメ、すごい重かったお、今スッと触りましたね。結構しつこく触るな。これ触った、出したよ。一応下からだいたい5メーターぐらいですね。だからマイカもスルメもだいたいこの3で同じところでは当たってきてます、ね、お、今度アッパーの音。サイズは夏らしいサイズ、ブルー系がいいのか。ちょっとブルー系がいいってことは少しやっぱ渋いのかもしれないですね。サバブレが回ってきたのチャンスですね。来た、いい。このサバが入ってきた瞬間ですね、だいたい来るのが。あ、やっぱ上がやっぱり一回合わせたのに合わせ切れしちゃったっす。下の方に来ちゃいました。こちらですけど、なマイカですね。はい、ね、このカラー結構当たりカラーなんで、これはちょっと置いといて、あんまり上がノリがあんまり一滴しか今ところ乗ってないんで、ブルー系から他周り見るとちょっと赤緑系が乗ってるんで、ちょっと赤緑に変えてみたいと思います。さあ、これでどっちに来るかですね。今の感じ的にはもうだいたい棚は下から10メーター以内、水深38メートルでだいたい28メーターぐらいまでの間で当たりが出る感じなので、一回着底させて、で 2,3 回ちょっと早めに巻いて、ちょっと強めにね存在をアピールして止める。この時に結構当たることが多かったですね。10メーターぐらいをだいたい1メーターずつぐらいこうやってワンピッチジャークとシェイクのだいたい繰り返しで、だいたいその後のステイの時に触ってくることが今のところは多いです。今の状況としてはあんまりベイトが溜まってるような滞留するような要素がないんで、おそらくそのベイトを追っかけてきてそのまま抜けていくような感じになってるような状況なんで、こう表層にサバとかが回ってきた時っていうのが同じようにイカも当たるようなタイミングになってます。なのでちょっとね、表層のベイトとかの動きとかも見ながらその集中するタイミングっていうのを測ってた方がいいかなっていうのが今日の状況ですね。あんまり状況としては
活性がいいという状況ではあんまりないですね。今日はサバがちょっと回ってきましたね。ほら来た。これは多分マイカですか。マイカですね。やっぱだいたいボトムを落として2回ぐらいジャークして叩いシェイクして止めた時にやっぱり当たってきましたけど、やっぱ下ですね。感じでやっぱこのカラーが今すごい強い。赤緑に変えたいんですけど、こっちのまあもしかするとこっちの姿勢に抱いてるのかもしれないです。全体的に多分今イカの群れ自体がそんなに濃くないんで、なるべく吸っ手があることをアピールするっていう意味でちょっと強めのアクションを加えてます。おそらく多分サバが回ってくるとあんまりイカがサバと混在するってことは少ないんで、それもあっておそらくね、水深この38メーターで下から10メーター以内に結構集中するっていうのは多分そのせいもあるのかなと。サバも結構サイズが見てると30センチ前後と大きいんで、場合によってはね、イカのサイズによっては食べられてしまうというようなサイズでもあるので、おそらくそれでまあちょっとイカが浮きたくても浮けないような状態にもなっているんだと思います。なのでだいたい下から10メーター探って当たりなかったら、今支え落としよりもどっちかというと下から上げてくる方の方が反応がいいので、一回ボトムまで落としてここから 2,3 メーター上げて高速ジャークした後にちょっと強めの叩きで存在をアピールさせて、ステイ、ちょっと長めに取っていいですね。出したよ。下でしたね。赤白系です。このピンクボディが強いですね今日は本当に。はい、赤白とか白系ですね、白系に結構当たりが集中してて、なんか赤緑に変えてもあまり当たりが出てくれないので、この赤緑からうちの白系のヤムラですね、ラッシュホワイトに変えていきますね。これでちょっと様子見てみます。ボトムから10メートル以内ですね。お、回りました今。なんかちょっと気配は多いですね。ちょっとなんかさっきよりはだいぶ気配が増えてきたし、サバもなんか結構表層にだいぶとどまり出してきたので。少しベイトがとどまっているのかもしれないですね。今ちょっと触ってますね。はい、来ましたね。少しずつイカもサバとかもね、とどまるのが増えてきたのかもしれないですね。ちょっと下でしたね。はい、少しずつマイカが増えてます。ちょっと活性が上がってきたのかな。水深若干ですけど棚が上ずってきてますね。サイズも少し良くなりました。ほら少し活性が上がってきた証拠ですね。これサイズが上がってくるっていうのはいい傾向です。ちょっとなんかあれですね、サバの棚自体も下がってきたから全体的に棚が落ちてきたかもしれないです。少し棚落としてみます。お、触りましたね。いや、あ、当たり
まあ、やってみましたね。なんか少し水面のサバの棚が落ちたなと思って、それに合わせてさっきまで捨てた棚より5メーターぐらい落としたんですけど、そうしたらすぐ当たりましたね。ああ、スルメだ。あ、パーク、スルメでしたね。サバがまた入ってきたな。これはチャンスタイムですよ。お、触りましたね。来ました。今はもうシェイクしてすぐ止めてすぐでしたね。さ、触ったのは。マイカです。はい、これが強いですね。ホット赤棒のピンクボディが。はい、お疲れ様でした。今回は越前のイカメタルの方をご紹介させていただきました。まず越前って若狭湾の中でも比較的水深が浅くて、まあ、重りすっての号数も比較的軽い重さでできるというのが一つ面白いところかなと思います。で、今回釣果の方もね、ちょっとスルメは多かったんですけども、マイカとスルメ合わせて30杯ということで、まあ、なかなかここ最近渋い中ではいい釣果だったかなと思います。で、今回のキーポイントとしてはベイトの動きですね。今回どちらかというと船にあんまりベイトが滞留しない状態だったんで、まあ、水面とかを見ながら水面のベイトの動き、まあ、サバが今回たくさんいたんで、サバが入った時っていうのがやっぱりイカも同じように入ってくるっていうような状況だったので、まあ、そういったね、竿先だけではなくてこの海面の状況を見ながら釣りをするとよりその集中するタイミングっていうのが出てくると思うんで、そこをね、重点的にやれば釣果アップにつながると思います。今回のね、越前なんですけども、まあ、人気のスポットなんで、まあね、早めに予約してぜひ楽しいイカメタルゲームをチャレンジしてみてください。お疲れ様でした。